よいしょ。いや、いいところが続くね。今日はですね、家の近くの川にちょっと軽く 2,3 時間遊ぼうかなって思います。今回使うシステムはリーダーが LDL の15フィートにチペット1ヒロ半足してるんで、全長22フィートぐらいで、フライはまあ最初はエルクでいこうと思います。じゃあやっていきましょう。結構今日日曜日なんで狙おうと思います。まず右のいいところが続くね。あー出た、今出たよね。出たよ今。絡まったし、あんだしこれしよう。出ないですね。かわいそうっすね。ちょっと待ってな。よいしょ。もうちょっとね、上流に流し込みたい。ここら辺。ここら辺。クイッカー割ってこないかな。流れてって、流れてって。出ないか。ちょっとフライが小さいかなこれ。ちょっと待って、入んないな。あー出たけどな、ちっちゃかった。写真撮っていこうと思います。よいしょ。これ見えてるかな。よし。見えてます。はあ、まあまあこの川ではいいサイズですね。よいしょ。じゃあ魚をちょっと形を整えていきますね。こっちの方がいいかな。この方がいいかな。よいしょ。なかなかいいサイズ。ちょっとランディングネットも新しくしたんですよね。こんな感じ。ちょっと逆光か。まあいいか。はい、撮ります。いや、かっこいいなこれ。これ魚もまあサイズは置いといてかっこいいし、このネットめちゃくちゃかっこいい。ここにさらにこのジェストリームってめっちゃかっこよくないですかこれ。やばい。反対だけど
まあやばいっしょ、このヒレも最高だな。じゃあリリースしますね。どうしようかな、こっちに逃がすか。よいしょ。よしよし、めちゃくちゃいい魚だった。ありがとう。